はい、今日はですね、初のゴートレをしようかなと思ってます。まあ、名古屋に僕はジムを構えてるんですけど、名古屋で活躍されてる方でもう一人ですね、ジュラシックという名乗ってる方が見えるらしくてですね、まあ、その方と一緒にね、ダブルジュラシックでゴートレしたいなと思いますね。はい、どなたかを皆さん分かるかな。ジュラシックですね。ジュラシック高須先生です。はい、どうも。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。一応ジュラシック高須って勝手に名乗らさせていただいているんですけど、こちら のジュラシック木澤チャンネルって本当に筋トレガチ勢の方かなんで、かなり先生は筋トレはもうがっつりやられてるんですよね。はい、そうですね。僕ももともと中学生からずっと柔道をやってまして、はい、で筋トレもやってたんで、はいはい、もう結構しっかり普段はゴールドジムに通ってやってます。ジムの滞在時間が大体長くて30分の、はい、ヘビーデューティーですね。そうですね、はい、まあ、週2ぐらいで大体通ってます、ね。はい、すごいですね。もう1セットの追い込みが半端ないということですね、それは。そうですね、基本的に僕全身を週に2回やるって感じ で、ね、30分で全身やって、すごいですね。それでオールアウトできるっていうのが、はい、そうですね。大体ベンチプレス1セットやって、はい、あれですね、ショルダープレス1セットやって、はい、レッグプレス1セットやって、はい、あとラットプルダウン1セットやって、はい、あとダンベルでアームカール1セットやって、まあ、大体それぐらいですごいですね。全部1セットでオールアウト、はい、はい、すごいですね。もうちょっとやっぱり僕はやっぱりボリュームがどうしてもこうないと そこまで追い込みきれないので、はい、やっぱり一層ってやるとどこまで追い込むかっていう、ちょっとその極意をちょっと今日は勉強したいなと。いや、僕も本当にマジでビビってますね。木澤さんにもビビってるし、木澤さんのチャンネルの視聴者の方にもコメントもね、はい、もう皆さんバンバン言ってください。もう高瀬ヘボいなってフォームなってないとか追い込めてないってもう絶対言われるんで、普段僕のチャンネルではそういうガチ勢の方はお断りしてるんで、はい、今日マジでガチ勢の方ばっかり見られるの本当に緊張してて、もう昨日寝れなかったんですよ。ちょっと涙目です。はい、大丈夫ですか。もうマジでもうビビってます。もう殺されるんじゃないかって思ってますね今日、はい、僕は殺さないですけどね、マシンが多分殺してくれると思いますんで、はい、そういう感じ、はい、今日はじゃあどうするかな。僕の大好きなじゃあハックスクワットとか。そうですね。ちょっと一セットで追い込む極意を見たいなと思います。そうですね。まあ上半身追い込んで手が使い物にならなくと、なんか四十肩だっていう。そう、四十肩であんまり腕が筋トレしてて四十肩っていう。そう。はい、まあ。あんまり聞かないですけどね。はい。やっぱちょっと追い込みすぎちゃってちょっとこうあれですかね。そうですね。はい、なので足だったらいいかなと思って。そうですね。で今日は足を中心にやってもらえば。わかりました。はい。はい、じゃあまあ四十肩でちょっと。バーが担げないっていうのもあるんで、そうです、ね、そうです、はい、肩に乗るタイプの、はい、もうハックスクワットがやっぱり一番いいかなと。ハックスクワットよくゴールドジムでやってますんで、はい、結構得意なんで。あ、本当ですか。はい、いいですね。ゴールドの境と同じマシンなので、ああ、はい、ね、まあ、普段使い慣れてる感じでね、はい、やりやすいと思いますので、はい、行きましょうか。はい、よし、じゃあ行きます。20キロぐらいでやってます。あ、本当ですか。はい、サイベックスの方やってます。あっちのサイベックス2台やるじゃないですか、ハックスクワット。ああ、そうですね。両方やりますね。空いてる方。こっちの方が重いですよね、かなり。あ、そうなんですか。立ってるんで。ああ、なるほど。はい。はい、じゃあ、ゴートレなんで僕も一緒にやって、はい、ちょっとアップしてって感じですかね。1セットアップして、で、ちょっと、はい、そうしますね、お任せします、はい。スタンスどうですか。どれぐらいがいつもやってます。幅。ああ、幅こちらの方ですか。あそこの方ですか。それぐらいですね。あ、分かりました。じゃあこれでいきましょう。僕もここからはもうなんかカメラ意識なしでもう無言で普通に一緒にやってる感じでいきましょう。わかりました。下に当たって、もうちょっと下です。あ、もっと、はい。いいですよ。もうちょっといいです。
こんなに当たるとこあるんで、軽くこのここです、ね、当たりました。当たった瞬間に当たった。いつも僕こんなに下げてないですね、本当にもう90度ぐらいで。ちょっとこぼしとるかもしれない。はい、結構きついな。よし、2、3、で、ラスト。オッケーです。はい。で、ロックしましょうか。はい。先生、これアップ？いや、もう、これでもう、僕、本セットですね。これでもう、追い込みました。僕の中では、もう追い込みました。じゃあ、ちょっと僕も、とりあえずつけないと、しゃがみにくいので、これぐらいでいきましょうか。できるかな。これでちょっと、はい、して。じゃあ、はい、この1セットにかけて、はい、ゆっくり下ろしていって当たったら入る。はい、めちゃ効きました今。こんなもうしっかりやったの初めてですね。ああ、めちゃ効いた。じゃあ僕も最後1セットだけ、はい、ちょっとつけてやります。はい。もう1セットいってみましょうかじゃあ。ね。ちょっとせっかくなんで。はい。今日は1セットと言わずに。はい。はい。さっきの半分でいきましょうか。はい。大丈夫ですか。あ、大丈夫ですよ。すはい、まだ今日息が上がってて呼吸がまだ戻らないです。先生、これカメラが入ってるせいで、はい、先生ちょっと緊張させちゃってますかね。はい、いやでも逆に僕撮られてる方が緊張してアドレナリンが出るんで、普段以上の力が出せますね。はい、普段はウォームアップはどうなんですか、はい、されないんですか。全身を30分っていうと、はい、想像ですが、はい、ウォームアップしてると多分収まらないんじゃないかと思うんですけど、はい、いや1セットの早くいや軽くやりますね。ベンチプレスだったらシャフトだけで10レップぐらいハハってやって肩鳴らしてやるって、そんなそれぐらいですね。あ、でメインセットが、はい、100キロぐらいですか。100、いきなり150ぐらいまで上げて、いや
や、ベンチプレスはまあ結構得意なんで80キロぐらいで10回ぐらいやりますよ。はい。ベルトしていきましょう。はい、ありがとうございます。普段もうベルトもしないですか？いや、しますね。あ、しないです、します。パワーグリップとかも。パワーグリップって手袋のことですか？パワーグリップは手袋じゃないですね。こうストラップですね。あ、それ使ったことないんですよ。はい、ないですね。ないですね。使い方が分かんないです。はい、あの結局その握力、そうです、握力の補助と、はい、あとはまあ反対側にこう、反対側とか巻きつけなければ、はい、こう滑り止めにもなるし、なるほど、プッシュの動きだと使えます。あ、僕握力強いんで必要ないって自分でそう思ってて使ってないんです。さすがですね。はい。じゃあ、お願いします。よし、浅くなので、はい、しっかり息吸って、はい、一気に立ち上がる。よし、はい、1、2、3、1、息吸って、ゴー、吐いて、吸って、吸って、吸って、はい、ゴー、いいよ、ナイス、いい、そう、ナイスで、ゴッ、ちょっと一回上、長めにレストしましょうか。はい、呼吸を整えて、ここから一回一回いきましょうか。はい、もう切り、ゴッ、そう、はい、ゴッ、ちょっと、はい、早く、はい、ちょっと休んで、はい、しっかり膝伸ばして休んじゃっていいですよ。まだいいですよ、まだいいですよ、はい、すみません、呼吸とって、ラスト1回いきましょう。はい、はい、ゴー、はい、あー、うん、あー、うん、あー、ですよ、あー、はい、6、はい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 、あー、先生、ラスト1でもう一回、あ、何もなしでいきます。あ、はい、わかりました。かなり息が上がって、気持ち悪くなってじゃあ僕もちょっともう1セットだけ。これが僕の普段のアップの重さです。はい、ここからあのアップで上げていく感じですね。今見てからやるとちょっとこういいイメージで、はい、まあ、軽いんじゃないかっていう、はい、いや、すごい感じしますよ。思いましたね、なんか。そうですよ。楽勝じゃないですか。一瞬思ってました。伊沢さん、あの、丸っきり空っていうのも寂しいんで、ゴムバンドをお付けしてあげたらいかがですか？ゴムバンド、ゴムバンドの方が多分10キロよりきついんですよ。なんかちょっとこう、重さがないとね、寂しい。これどうですか？ハックで1.25 1.25 2.5これ初めて見ました。僕も初めて見ました、これ。
これならつけないですよ。はい、僕たまにやりますよ。これやりますかやっぱり。たまにゴールドジムで最後の追い込みで。これずらーっとここまでつける。いやそんなやんないです。それやんないですか。やりますよ。それいきますかこれ。はい。それもいいですよ。ラストなんで。はい。もう歩いて帰れないですね今日。聞いてますか。聞きますね。いや正直こんなに追い込んだの初めてで、普段一人でやってるんで、やっぱりいかに追い込みが足りないんだなっていうのが。まあ重さはね、さっき軽くてもいいんでこうやって、はい、結構もう一回っていう気持ちでやると。そうですね。だんだんその限界が伸びてくるんで。いつも一人でやると甘えが出ちゃうんですけど、隣にこういう怖い人がいるとすごいプレッシャーで。逆に追い込めますね。そうです、はい、でもね、お世辞の時にトレーニング の, その力の出し方とか結構上手なんで。あ、そうですか。下ろし方のリズムとか上がるタイミングとか上手なんで、はい、それだけは得意なんですよ、はいはい、イメージはすごいできてるんです。ありがとうございます、はい、よくフォーム綺麗だねって褒められてます、はいはい、あとはもう追い込む、しっかり力を限界まで出して、はい、いけば、はい、ジュラシックになれると。なれますかね、恐竜のような、はい、この僧帽筋が、はい、ちょっと四十肩直してきます、ね、そうなんですよはい、ありがとうございました。いや、ありがとうございました。ハックスカットでしたね。